はい、皆さんこんにちは。靴磨き芸人奥野と申します。よろしくお願いします。はい、ということで今回の動画はですね、靴履くのイベントの体験をしてみようということで、2020年の8月26日から8月31日まで伊勢丹新宿店本館さんにてですね、靴履くというイベントがあるんですけれども、その中でもですね、こちら YourFit365 というですね、足型 3D 計測の体験をしていきたいと思います。ということで、こちらの YourFit365 の計測の方ですね、新私物バイヤーの田畑さんにしていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちなみにこの YourFit365 っていうのはどういった計測サービスになるんですか？はい、お客様の足型をですね、はい、3D 計測機で約15秒程度で計測させていただきまして、はい、でその後にですね、はい、ここに並んでいる約20ブランド、400スタイルの中からお客様の足型に合う最適な一足をご提案させていただくっていうサービスになってます。なるほど、それだけの多くの中から自分の足型に合うものを提案してくれるってことなんですね。はい、そうです。それ楽しみですね。ぜひ。はい、じゃあちょっと体験させていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、では先に靴を脱いでいただいて、はい、一度裸足になっていただきます。はい、はい、裸足になったら足の角に機械が読み込むための印をつけます。僕は結構甲が高くて幅が広い足型で靴選びに悩みがちなんですけれども、果たしていい革靴に出会えることができるんでしょうか？それではですね、この計測器、まず右足をこちらに置いていただいて、はい、左足をですね、はい、はい、正面に、はい、ありがとうございます。それでは早速計測に移らさせていただきます。お願いします。はい、それでは正面を見ていただいてですね、まっすぐ立っていただければと思います。はい、計測自体はもう今終わっておりまして、はい、あ、もう終わりなんですか？はい、左足、はい、左足をこちら側にいて、機械の真ん中に、はい、ありがとうございます。では今奥野さんが計測していただいたデータが、はい、このタブレット上にデータが移管されまして、はい、例えば奥野さんの足型をこういった 3D で見ていただくことができるんですね、はいはいはい、これはまさに先ほど計測させていただいた奥野さんの足型を360度自由自在に、すごい、はい、こんな風に見えるんですね。そうなんですよ、これが奥野さんの足型の、はい、正確な情報になりまして、はい、例えば足長足位ですとか足幅ですとか、はいはい、細かな項目も含めて9つの項目を測定してまして、はいはい、それが全部数値化されています。あとは実際に土踏まずがどれぐらい、まあ、アーチという部分なんですけども、はい、上がっているかですとか、はい、足型の全体のですね、状態が確認できるようになってます。なるほど、はい、先ほど奥野さん甲が高いっていうふうにおっしゃられてたんですけども、はい、実際にこれを側面から見た絵なんですけども、はい、やはりかなり甲は高いかな。なるほどなるほど、はい、ここからですね、はい、先ほど申し上げた、20ブランド400種類の中から、はい、奥野さんに合う靴がですねどれなのかというものをこちらで表示することができます。なるほどなるほど、はい、これは実際にですね、5点満点で足に合う靴を評価しておりまして、はいはい、奥野さんかなり足型がやっぱ特徴的なので、はい、今回は星3つと星2つを表示させていただいてます。なるほど。出てきた革靴がランウォークとともえ、今回はよりフィッティングの点数が高かったランウォークを履かせていただきました。じゃあ、24センチをご用意させていただきますので、はい、24センチって結構小さめですけど入るんですかね？ぜひ試していただければと思います。わかりました、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします、はい、では右足から、はい、右足から、はい、失礼いたします。おお、すごいですね。いや、もうどうですか？いや、ちょっと、はい、ぴったりすぎてびっくりしました履いていただいた時の、はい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 、スッと抜ける音からして、はいはい、多分サイズがもうぴったりだったんじゃないかなと。うわ、すごいうわ、なんかすごい包まれてる感じがしますね。はい、そうですね、すごっ。しかも24入りましたね、ちゃんと入りましたね、はい、すごい、はい、おお、すごいですね、はい、もしよろしければ少し歩いていただいて、
感触を確かめていただければと思うんですけど、いや正直びっくりしましたこんなにぴったりくるのかと思って、はい、もう足入れた瞬間足が靴と一体化するというか、はい、いやちょっとびっくりしましたね、はい、この YourFit365 は革靴の木型という革靴を作る際の元の型を読み込んでいます。そのため足の形に合った木型の革靴を選ぶことができて、足にぴったりの革靴を提案することができるんですね。ちなみにこちらバイヤーの田畑さんの足型のデータ、こんな感じで足型に合う革靴が提案されております。僕はかなり足の幅が広かったので提案数は絞られてしまったのですが、その分未体験のフィッティングを味わうことができました。伊勢丹さんは革靴の量が豊富なので、足型を計測した後にすぐにぴったりとしたフィッティングが体験できるっていうのが魅力的ですね。皆さんも自分の足にどんな革靴が合うのか、ぜひぜひ試してみてください。また今回の靴博では YourFit365 だけではなく、王道のアップデートをテーマにした各ブランドが持つアイコン的モデルに今っぽさを取り入れた別注や、ミレニアルラストという20代30代向けのラストの革靴も各ブランドより展開されております。このミレニアルラストは若い人たちに多いかかとが小さい、つま先にかけての筋肉がかなり薄いなどの特徴を木型に反映していたり、かかとからつま先までのカーブをつけることによってより足にフィットするように作られているので、普段の革靴よりもよりフィットした革靴に出会えるかもしれませんね。それでは大変お待たせいたしました。 ありがとうございます。ありがとうございます。あの本日奥野さんがお選びいただいたシューズと、はいはい、あの実はこの靴履く期間中に、はい、YourFit で計測していただいて、はい、靴をご購入いただいたお客様には、はい、こちらのですね、はい、特製のシューズキーパーをお付けすることができますので、今回こちらもご一緒にお包みさせていただきました。 ありがとうございます。え、こんなキーパーもつけてくれるんですね。はい、靴履く期間中だけの特典でございます。ありがとうございます。いや、これめちゃくちゃラッキーですね。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。いい買い物ができました。よかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでいかがでしたでしょうか。いや、この YourFit365 本当にすごいですね。いや、足を入れた瞬間ね、僕のテンションがめちゃくちゃ上がったのを見ていただいて、ね、伝わったんじゃないかなと思うんですけれども、本当にそれぐらいね、ぴったりとフィットしたね、革靴に出会えるってね、本当に感動するんでね、皆さんもぜひこの体験を味わっていただきたいなというふうに思いました。こちらの靴博の方はですね、伊勢丹新宿店を本館にて8月の26日から8月の31日まで行っておりまして、この YourFit365 だけではなくですね、その他にもいろいろな催しがございますので、詳細の方はですね、下の動画概要欄の方に記載しておきますので、ぜひそちらの方を見ていただけたらと思います。さあ、ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。